ネグ先生、はじめまして。木月理由と申します。今まで光を強く感じる絵を描いていなかったので、今回光について考えながらイラストを作成しましたと。光を使ったより魅力的な絵になるためのアドバイスをいただけますと幸いですと。見させていただきますか。その前にお水を一つまみ。添削中に水飲むな。令和やねん、今。一番コントラストが高くなるべきところは、ここの光ですよね。エッジを強く強調するような。ここの強さ、もうちょっと強くてもいいように感じますね。現時点やと、人物でもない、ここが結構強いんですよ。微妙に気になるのが、ちょっとだけ出てる月。もうちょっと目立たしてあげてもいいんじゃないのかなと。月が光源ですよっていうのも伝えるような。エッジライトって面白いシルエットであればあるほどかっこよく映るんですよ。それがどういうところかというと、この辺ですよね。この背景を見ると、この下の面が見えてるはずなんですよ。だが、上の面が見えちゃってる。こういう表現の方が立体的には正しい。左手で何かしらジェスチャーがあってもいいかもね。個人的に鼻の位置もうちょっと下げてもいいかな。ハイライトが入ることで暗くなってて分かりづらいシルエットとかも分からせるように、下から反射光があっても悪くはないでしょう。お顔は目立つようになりますね。アマチャアメと申します。配信や動画でたくさん勉強させていただいております。アンドロイド設定のオリジナルキャラクターを描いたんですが、なかなか X での反応が伸びず悩んでいます。これがこのアンドロイド要素ですかね。もったいないなって強く思ったところ、光が当たってる部分と背景の白の色が近すぎて、せっかくのシルエットが全く目立たないようになってしまっている。人物の後ろにシルエットを強調するような色があってほしいなって思いましたね。高校生イラゴに、すごいですね。この絵の上手い若者が増えてきて我々としては焦るからやめてねっていう感じやねんけど、先輩のおっさん焦らせんやめてくれへん？最近はね、メイキング解説とか上げて後輩を育ててしまってるイラストレーターもいますからね。ちなみにあれやわ。今のところ高評価ゼロやわ。高評価ゼロじゃん。低評価ゼロや。やべ、高評価ゼロ。とんでもない不良動画やん。違いますよ。旗の形もできるだけキュッとなってる部分と、ワッとなってる部分とか、シルエットが単調にならないようにする必要があります。で、背景に旗が現れてコントラストが出たことによって髪の毛も目立ちますから、そこで髪の毛を風になびかせたりみたいな。ここのシルエットが平坦すぎるのも気になりました。情報量を持たせるためにマントの部分回せるとかね。この辺はコントラスト必要やけど、こっちの方は別にコントラストいらないから空気感出しても全然いいですよ。そういうやり方します。今回はネグ先生もしてエンドフィールドのファンアートです。質感の描写が甘いところの指摘やもっとかっこよくなるような質感の描き方があれば知りたいです。ガラッと雰囲気を変えるというより現状のものをさらに洗練するようなアドバイスが欲しいです。オゼウズなんですよ。ちっちゃくキャラクターたちを描いてるのが細かくていいですね。背景も書き込んですごい情報量の高い絵になってくるんですよ。それゆえにこの辺のコントラストが気になるところではあるんですよね。すごい情報量で溢れてて、どの部分がゾアンのパーツで、そこと背景の境界線っていうのが情報量が高いゆえに一瞬見つかりにくくなるんですよね。髪の毛とか複雑な動きするあたりは。目立ちやすい顔の近くの明度がもうちょっと低いと隣接してる肌とかにコントラストができて見やすくなるし、ここがもうちょっと暗かったらどうなるかっていうと、後ろに建物あるじゃないですか。そこにもコントラストできて、前後感も際立つんですよね。ここ見てもそうだけど、反射光とかがふんだんに使われてるイラストなんですよね。いろんなところにコントラストができやすい絵にもなってくるんですよ。画面全体いろんな情報量に溢れるので、だからこそ、どこに何があるか分かりやすい絵にしないといけないんですよね。鱗を描くとき、鱗がある以上ですね、こう描いていたとしても、こんな丸にはならないんですよ。こういう面が現れるんですよね。コピペをするだけで、鱗っぽいやつがいっぱい出てきて、こういう鱗を描くときって、表面反射の描き方が滑らかな面とは変えるように、こういう感じの光沢というよりかは、こういう感じなんですね。どちらかというと。一個一個が面なんですよ。鱗一枚一枚を描いてるんじゃなくって、平面に反射を描いているだけ。この一枚を面として描くんじゃなくて、
て、これ1個ずつを面として描いた方がそれっぽくなるっていう感じ。だから、整列してるように見えても、中には歪んでるやつもおるわけですよ。そうすると、歪んでるやつとかは、別の方向にあるものを孤立して反射したりとかしだすわけ。面を塗ってるというよりは、線画みたいに輪郭を塗ってるように見えるんですよね。面を作ってあげて、その面に反射光を当ててあげるっていう感じですかね。でもちろん、影に埋もれる鱗もございますから、全面にやらなあかんって、そういうわけでもないですからね。目立つところだけでいいと思いますよ、こうやって。っていう感じが、ちょっとツルツルやけど、ディティールもあるものを描きたい時の描き方。まだあるとしたら、こいつらの配置ですかね。これぐらいの大きさにしてあげた方が、管理人の頭が埋もれなくて済むと思うんですよね。水瀬白と申します。いつもとても勉強になる情報発信をありがとうございます。なきりあやめちゃんの FA を書かせていただきました。明暗度やサイドの強さ、背景のディティールに挑戦した一枚です。まだ足りていない点やより成長するために意識すべき点などをご指摘いただけましたら幸いです。ご指摘する点が特にない場合は、そのまま終わらせてもらうこともできるか。やっぱ傘でちょっと影作りたいなっていう、傘影、雰囲気出すための。そっちがあんま特に言うことないんで、小ネタと言いますか、背景小ネタいきますか。こういうブロックあるじゃないですか。手前の方やとしっかりこういうブロックに見えていくんですけれども、どんどん向こうの方に行くと、実は横のラインっていうのはあんまり見えなくなっていくの知ってました？なんでかっていうと、溝があるんですよ。溝。ここに人がいると、手前の部分は溝の立体の面が見えるんですよ。どんどん遠くに行くにつれ、見える面っていうのが狭くなっていってるんですよね、実は。この辺とかはしっかり溝見えたりするんですけれども、遠くに行けば行くほど、横方向の溝は描く必要はない。むしろ描かない方がより自然に見える。やけど、縦の面に関しては別ですよ。自分の視線の方向と沿ってますから。小ネタぐらいしかないんですけど、許してくれますかね。いいとこ褒めたら、そうですね。可愛くて、しっかりこの辺までがっつり線画も描いていて、ね、傘とかも絶対めんどくさいのに、上手い人の絵をドアップで見ると、あれ意外とこの辺描き込んでないんや、みたいなところがあったりするじゃないですか。抜き方っていうのもやっぱり参考になりますよね。いろいろ情報量は確かあるんですよ。背景とかね。この辺もしっかり細かく描いてるけど、全体的に暗い夜の背景に大きく明るいコントラストが生まれることによって、さらにこの人物、目線が集中するというかね。ライティングと背景得意じゃないので、先生の洞察でアドバイスをいただければなぁと思います。ドラマチックな感じで赤いライトを照らすのであれば、照らされていない影となってる部分にも色味が欲しい。影の部分、固有色じゃないですか。だとすれば、全体的に青い影が乗ってる中に赤い光があるみたいなね。毛先のこの光とかもかっこよく見える。この面にも光が当たる箇所を作ってあげたらかっこよく映るんじゃないかな。光が当たりやすい部分とかもね、作ってあげてくださいね。あとそれと、主光源が当たってない影の部分での光源の位置がふわっとしてるのが気になりましたね。下から照らしてあげるとか。目立つ羽いくつかこうやってあるけどさ、どれも同じ方向向いてて、で、かつ結構等間隔っていうね。圧倒的に目立つような羽が1個ポンってあるとかっこいいなーっていう風に思うんですよね。これやめてくれ。失礼なエイク言ったやつ。めっちゃキモいやん。手前にある羽をぼやかしたりすると、これ極上やわ。影の部分にも色味を持たせつつ、影の部分を照らす光源をしっかり作ってあげる。で、そして、影の中に作る光のシルエットでやっぱすごく目立ちますからっていう感じだな。この番組ではみんなのイラストリクエストをお待ちしています。なんとかかんとかの一緒に